Welcome back, beautiful people, to Like a Dragon Infinite Wealth. Man, I'm kind of tired. I ain't even got the energy to really do my damn intro for real, but what's the day? Oh, Sunday, February. February the 18th. Getting closer and closer to, Final Fantasy VII Rebirth. I need to help me beat this. I ain't gonna rush it though, but, you know, I need to help me get on that, but let us continue with chapter 12 for all time's sake. Let us go. Dōjima Daigo に Saejima Taiga、そして Majima Goro か。これにキリュウさんを加えたら裏社会の殿堂入りメンバーだな。引退済みって意味ではそうかもな。会いに行くんでしょ、彼らに。ああ、すぐに立つ。その口ぶり、まさかとは思うけど、一人で行くつもりじゃないよね。ダメだよ。俺らはキリュウさんのお守り役なんだから。言い方はちょっと違うと思うけど、ついていくのはその通り。悪いな、少し遠出になる。準備をしてから行こう。ほう、preparations on、huh? It's a long trip, so it's probably a good idea to stock up. Right, plus the total clan royalty we're dealing with. You never know what happens. Come on, don't make it sound so ominous. Well, Injusho was fine, but Kamurocho might be the best. Nothing you can't find there. Plus, it's basically Kirusan's hometown. Walking these streets again might be good for him. But I guess you run the risk of being recognized, maybe, but it's probably... But it probably is the best place for us to prepare. We'll have to be cautious. If we keep our heads down, it should be alright. That settles it then. What say we grab a taxi? What say we grab a taxi? These phrases. I don't be talking like that, so that's why I be like, you know, be a little slow on the uptake, you know what I'm saying? Oh, the hell. Moshi moshi. Date da, Kiryu. Oh, we have another memory. We can do that real quick. Is there anything else on the map? No. Yes, there is. こっちこっち。ありがとう。にどえさい。Okay, pause. Where is this at?I got the Kashigawa, though. いらっしゃい、鈴木さん。どうも、お邪魔します。お邪魔だなんて。いつでも歓迎だ。大事なお客さんですから。
何か私の顔にゴミでもついてますか。いえ、そういうわけじゃ。失礼しました。ふん。まあ顔のこの傷が嫌でも目に入ってくるでしょう。マスターはいつから横浜にいるんですか。さてどうだったかな。10年よりはもっと前だったかもしれない。長いこといらっしゃるんですね。ところで変なことを聞くようですが、好物の食べ物で真っ先に思いつくのは、ん？なんだろう。真っ先に思いつく食べ物か。冷麺だったりしませんか。Who the hell likes cold noodles? いいですね。確かに好きかもしれないな、冷麺は。昔、俺の周りにも冷麺の好きな人がいました。その人は俺にとって兄貴みたいな存在だったんです。雰囲気がマスターによく似ていて、それで。もしかしたらと思ったんですが、すいません、くだらねえ話を。お気になさらず。うちの店の中じゃくだらない話こそが主役なんですから。そう言ってもらえると気が楽になります。鈴木さんは随分とご苦労を重ねてきたようですね。私もこの商売は長いもんで、人を見る目はあるつもりです。じゃあ俺はマスターの目からはどういうやつに見えてるんでしょうか。強いがゆえに人に助けを求められない。弱さがあっても人に気づいてもらえない。一言で言えばこんな感じになるかな。なるほど。冗談ですよ。今のはある程度年齢のいった男性には大抵当てはまる。特に見た目がこわもての人は十中八九そうでしょう。それで言ったらマスターもそうですね。へえ。実は私もこの店の前は人に弱みを見せられない業界で長いこと生きていましたから。え？おっと。今のは忘れてください。わかりました。ともかく若い頃は強い自分でいようと気負わなくては生き残れなかった。そういう人生を長く生きてきた。あなたもでしょう、鈴木さん。マスターは今はそうじゃなくなったと。多かれ少なかれ人に助けられています。逆に私でさえ誰かの助けになっていることもあるのかな。そうやってこの町に根を張って暮らしてきた。どこかに自分に居場所があるというのはそういう生き方であると私は思う。羨ましいお考えです。あなたは多くの人間のために戦って守って、そして傷つき失ってきた。そういう人こそ最後には幸せになってもらわないと、私は世の中を不公平と感じてしまう。俺は幸せには見えませんか。何もかも手に入れて満ち足りることが幸せなら、あなたは幸せではないんだろう。世に出ることを拒否され、愛する者と隔離され、ついには自分の名前を名乗ることも許されてない。しかしあなたのそばには今、助けを求めれば手を差し伸べてくれる仲間がいる。
そこに彼らがいるのはあなたのこれまでの生き様が間違っていなかったからだ。ちょっとどうしたんだろう。あの二人こっち見てるよ。珍しくマスターの口数が多いな。一体何を話しているのやら。人に弱みをさらせとは言わないが、もう少し仲間に頼ってみてはどうでしょう。そのあたりもそろそろ学んでいい頃合いだぜ。おめえもぼちぼちもういい年なんだからよ。やっぱりよく似ていますよ、マスターは。俺が昔兄貴と慕っていた人に。もしいつかあなたがご自分の名前を取り戻す日が来たら、またこの店に来てください。その時はお互い隠し事なしで腹を割って話しましょう。最高にいい酒を用意して待っています。もちろん私のおごりで。この酒も十分うまいっすよ。ごちそうさまでした。話せてよかったです、マスター。これがこの町での私の役割ですから。またいつでもどうぞ。ありがとうございます。じゃあ。この店の名前はサバイバー。ふん。我ながらいいネーミングだったな。So that is, Wow. I mean, I already knew that, but like, you know. I just want to make sure y'all knew that. Oh, I got him as a Bowmate and as a Dondoko Island thing. The Dondoko Island sucks so bad. It's just too slow. If you could speed it up, it would be much better. Like, put it in times two speed or something, it would be much easier. You gotta literally sit there for like an hour.To fucking actually get to that shit, it's just so annoying. おう、少しかかるが、時間は大丈夫か。いや、わかった。Actually, hold on. Do do do. Party. I'm actually gonna put. I might put Seiko in, and then I might put, Seiko for Namba, and then change.See, I need to a geo dancer soon enough. Oh, scoop. Hokoku tena hokademone Akiyama no kotoranda. Akiyama. Narika. Ah. Do era is no manika ni takara yonen. Akiyama. Ah. Oremu tsukaeru tsute de.こいつは噂レベルの情報だが、あの国は方々から投資が活発だし。そんな長いことを留守にしてるんじゃ。あいつはずっとお前が生きてる俺が一枚噛んでいることも察し、何度もとぼけているうちにいい加減先に秋山と距離を置いたのは俺らの方さ。大道寺との約束ってのはそういうことだ。そうだな、分かってる。俺があいつに達者らしいって分かった。もともとあいつに会うのは危険だと思ってたんだ。いつもみたいにニアミス狙ってお前を引き、そうなるといよいよ大道寺も黙ってねえだろう。なるほどな。太一やカズ、まさかの佐山とも会うことができた。またそういうつもりで呼び出したんじゃねえ。逆だ。
ぶっちゃけた話、大道寺はもう実際一派からクレームは来てねえ。まあな、それって一派が俺らの動きに気づいてねえか。だったらよ、もちろんそれは遥かだよな。自分が死人になって世間との関係を断ち切る、それを自分から破るってのは、まあなんて言ってもよ。待った、うん、この店いつからこんなに静か。もしかして大道寺一派か。いや、見たことねえ連中だ。Who the hell is these people? だが少なくとも一緒に仲良く飲もうってことじゃないらしい。どうした、こっちはいつでも構わねえぞ。来い。調子に乗って楽しませてもらうよ。私の番。止める。せーの。頑張りますか。相手してやる。必殺ごちそうだ。残さず食らえ。手加減はなしだ。こいつは重いぜ。加減できねえ。俺の番。くらいなよ。そーれ、落ち抜く。やるか。逃がしゃしねえぜ。脇が甘いな。調子出てきたぞ。相手何者なんだこいつら。ただのチンピラじゃなさそうだったぜ。全員プロの動きだ。まだ終わってなかったか。 Oh my god。 お前そこに倒れている連中はハンピン・リューマンの中でも白面と呼ばれてます。金さえ払えば誰にでも雇われるし、ありとあらゆる暴力を受け負ってくれる。なんでお前がここにいるんだ秋山。この人数の白面に襲われて無事に切り抜けるなんてそうそうできることじゃありません。そしてさっきの戦いぶりを見れば間違いない。もうおとぼけはなしに願いますよ、キリュウさん。久々だってのに冷たいもんだ。口も聞いてくれないんですか。お前がこいつらに俺たちを襲わせたのか。ねえ、今まで伊達さんには何度聞いてもキリュウさんは死んだの一点張りでしたからね。こうやって現場を抑えないとまたとぼけられちゃうでしょ。だからってお前。じゃあ聞けば素直に桐生さんのことを教えてくれてました。あ、いやそれは。ほらね、またこれだ。ガーデン、お前何を。人をバカにしすぎでしょうが。あんたら二人して、あんたが簡単に死ぬ玉じゃないってな、俺にしてみれば分かりきったことです。案の定、大阪で東上会と近江連合が解散した時は死んだはずの桐生一馬が出てきたって聞きました。きっとも
何かしらほとぼりが冷めたんだと思いましたよ。ところがまたそれっきり音沙汰なしです。桐生一馬の復活は都市伝説じみた噂でしかなくなった。俺にも何一つ連絡なし。極道じゃないから部外者ってわけですかね。だったらどうして今日はここに。どうやってこの場所が分かったんだ。神室町にいる友人に頼んで、ずっと伊達さんに変わった様子がないか見てもらっていました。伊達さんならきっといつか桐生さんと接触すると信じてね。そして先日、伊達さんが頻繁に偉人町の特定の店に出入りしてると聞かされました。あとは日本に帰国して最善を尽くした結果、ようやく今俺はこの場所に立っている。次はそろそろそちらが説明をする番じゃありません。なんで俺が死人にならなきゃいけなかったのか、そのことについてか。納得のいく説明をお願いします。この森を呼んで白を切るのはなしですよ。なあ、もういいだろ桐生。俺はまた秋山に殴られるのはごめんだぞ。まだ謝りませんよ。俺はもう一発行きたかったのをなんとか抑えてんです。よせよ、冗談じゃねえ。わかったよ、全部話す。どうやら俺たちの負けだ、秋山。なるほど、そうでしたか。じゃあ桐生さんは遥ちゃんや春人君を守るために大道寺一派と密約を。ああ、俺は自分を死んだことにして一切の口をつぐむと誠意を見せなきゃならなかった。伊達さんはその約束の場に居合わせてね、証人になってもらったんだ。ずっとお前に事情を話せなかったのは俺のせいだ。責めるなら俺を責めてくれ。責められるわけないでしょう。今度は病気でもう長くないって言うんだから。悪いな。この話をするとみんな文句も言わずにいたわってくれるんだ。やれやれ、やっぱり分かっててやってるんですね。お前こそずっとどうしてたんだよ秋山。俺に挨拶もなく長いこと神室町を開けてたろ。ご存知かどうか、俺は女の子に惚れっぽくて、その子を追っかけて気がついたら遠い異国の地です。おかげさまでのんきに羽を伸ばしてましたよ。皆さんがご苦労してるとこ申し訳なかったですね。へえ。けど俺が調べさせたところによると、お前が出国したのは東城会の解散直後だ。あの頃町の浄化を謳った都知事の参詣作戦もあって、組織の後ろ盾がない人間は居場所をなくしてった。となるとお前も警察とかに目つけられて大変だった口じゃねえのか。そう思ってたんなら少しは助けてくれてもよかったんじゃありません。俺の扱う金はグレーゾーンの部分も多いもんでしたね。それを守るために世界中に分散させる必要もあった。で行き着いた先がシンガポールか。さてシンガポール、誰がそんなこと言ってるんです。え、違うのか。違いますね。だからって本当のことも教えませんけど。なるほど、こっちが秘密を持ったせいで秋山も心を開いてくれなくなった。そんなケチなことは言わねえよな。ケチで結構、俺は金貸しなんですよ。さっきなんか金で雇ったハンピン・リューマーを差し向けてきた。そういや孫妃にクレーム入れとかなきゃな。仕事はちゃんと、襲う相手を確かめてから受けろってな。まあとにかくあんたたちにも秘密の事情があって致し方なかったのは分かりましたよ。けどそれでも俺らの中でしょ。一緒に何度も極道を敵に回して危険をくぐり抜けてきた。挙句のけものにされてムカついてないかと言われれば
答えはノーですね。もう俺らのことは責めないんじゃなかったのか。だってこっちから頼んだわけでもないのに、勝手に重い十字架をずっと背負ってたなんて、水臭いにも程がある。わかりましたよ、もう責めませんよ。その代わりまた近くで見届けさせてもらいます。うん、発端は大道寺の任務だったとはいえ、キリュウさん、またでかい山を踏んでるんでしょ。そんな話を聞いて知らん顔はできません。気持ちはありがてえが、そうなるといよいよ大道寺との約束は形だけになっちまう。そもそもその約束って、もう一生日の目を見ずに過ごさなきゃいけないんですよね。他にやりようがなかったんですか。あったかもな。だがあの時は状況が切羽詰まっていた。俺は死人になって生きたことないんで分かりませんけど、その孤独や寂しさは察するにあまりあります。はるかちゃんやハルト君とも二度と会えないんですよね。そのつもりだ。いや、おい桐生、それについてはさっきも話したろ。もしお前が直接はるかたちに会っても大道寺一派は見逃してくれるかもしれねえ。一目でもいいんだ。約束を守るのは確かに立派だが、いいのか。お前に残された時間はもう。分かってる。だからこそだ。あ？今の俺とはるかたちがあってどうなる。どの道そう遠くねえ日に俺は死ぬ。あいつらにしてみりゃ二度死なれるようなもんだ。どっちにとってもいいことはね。それはどうなんですかね。ん？俺は今日会えてよかったと感じてますよ。ずっと胸に仕えてたもんが溶けて消えました。少なくとも会わなきゃよかったなんてことは断じてありません。あんたさ、キリュウさん、俺の人生を変えるきっかけをくれた人なんです。どん底まで落ちた俺にチャンスを与えてくれた。もちろんあんたは意図してたわけじゃない。そして何の記録もなくしてた俺は、同じ町でどんな敵を前にしても戦う一人の男の存在を知った。だからそうですよ、キリュウさん、あんたは俺にチャンスだけじゃなく生きるための勇気もくれたんです。そんなあんただから俺はこうやってわざわざ見つけ出した特別な存在なんですよ、俺にとっては。そしてきっとはるかちゃんにとってもね。もうよしてくれ秋山、俺はそんな大層なもんじゃねえ。そうなんですか。もしかしたらはるかたちに会えば死ぬのが怖くなる、そう思ってるだけの臆病者かもしんないぞ。キリュウ、お前、あの堂島の竜にも怖いものがあるんだとしたらそれはそれで勇気づけられます。たくああ言えばこういう器用な野郎だぜお褒めいただき光栄です。心の準備をしておくんだな、キリュウ。この次はゲストとしてハルカを連れてくる。もしかしたらハルとも一緒にな。本気なのか。出なきゃこんなこと口にできるか見直しましたよ、伊達さん。俺にできることがあれば言ってください。そうかい。じゃとにかくこれで仲直りの乾杯で行こう。いいですね、そうこなくちゃ。まあとりあえずな。
There's one left. And let me see, bucket list. Let me see, Oh, what the hell is that? Lifelink, I'm down, lifelinks. Oh, I gotta get awakening level 9, damn. All right, quick cut, you know, quick grind session through and through, you know how I go. I got the true dragon suit, which helps the dragon of Dojima class even more. Seiko is still a housekeeper, but she has some of the idol skills on her. Sonahi is a kunoichi now with some of the tennis. I forgot what the tennis job is, and the I think geo dancer too. He is now a samurai with some of the desperado classes. That's it. Nothing much has changed besides, like I said, our stats. That's about it. Just a higher leveled. But let's travel to Kabaruchu. Kamarocho, it never changes, does it? Yes, it does. What are you talking about? They got rid of my Don Quinock. I've been here already, y'all. I just want you to know that. You must have millions of memories, sir, huh? Yep. I already did. For y'all who don't know, like I said, the bucket list and the memories of the dragon. It just goes through previous points in the game, you know. Not much. Sound fun. The best one. Sayama and Shinakiyama. I still spoiled that for some people, but I don't care. There are some more memories to grab real quick, so I'm gonna grab those real quick and then we're gonna come back to the story. Damn. ごめんなさい、肩当たっちゃいましたね。ああ、いや、気にしないでくれ。すみません。しずこ、待って待って。もう全然気づいてくれないんだもん、しずこってば。ごめんごめん、ミキ。ん？あれは。That's the Onomichi keychain, yeah. あのさ、ずっと気になってたんだけど、そのキーホルダーのキャラ、何者？ああ、これ、尾道夫くん。尾道のマスコットキャラクターだよ。知らない？知らねえ。マイナーだね。確かにしずこ、尾道出身って言ってたもんね。なんだっけ、こういうのって。キモキャラ？違うよ、もう。ゆるキャラだよ、ゆるキャラ。私の大好きな大切なキャラクターなんだ。へえ、しずこは物好きだね。そう？私、道夫くんのお嫁さんになるのが夢なんだ。手術しないと。I do not remember this at all。手術しないと。道夫くんのお嫁さんになれない。でも勇気がなくて怖くて。私手術受ける。痛いかもしれないけど頑張る。辛くても我慢する。しずこ、勇気出すから。しずこだ。しずこ、帰る方向こっちだよね。一緒に帰ろうよ。あ、ごめん。今日はちょっと用事があって、カムロ町ヒルズってところに行かなきゃいけないの。そうなの？結構歩くよ。
しずこ一人で大丈夫？引っ越してきてそんな経ってないし、この辺のことをまだよく知らないでしょ。大丈夫だよ、地図も調べてきたし心配しないで。じゃあねミキ。うん、治安悪いから気をつけてね。じゃあね。Is this a part of the story? I'm confused. Yeah, it is. Holy shit. お姉ちゃん、暇？俺らとちょっと遊ばない？この辺に雰囲気のいい店あってさ。ああ、もちろんおごるよ。結構です。私もう行きますので。おっと待ちなよ、そんな釣れないこと言わないでさ。いいじゃん。そもそもこの辺をうろついてるってことはナンパ待ちだったんじゃないの？違います、迷ってしまっただけで。またまた照れ隠しなあ。お兄さんたちといい思い出作ろうぜ。誰か助けて。ゴー！てめえの汚い手で静子に触るんじゃねえ。なんだよこのおっさん。なんで私の名前を。目障りだ、さっさと消えろ。俺が本気で怒らないうちにな。やべえやつだな。おい大丈夫か、逃げるぞ。覚えてろよこのクソ親父が。ったく最近のガキは。あのありがとうございました。ん？ああ、いや気にしないでくれ。じゃあな。あのもしかして桐生のおじさんじゃないですか？え？やっぱりそうですよね。道夫君を私に会わせてくれた桐生のおじさん。こんなところで会えるなんて。お久しぶりです桐生のおじさん。久しぶりだな静子。俺のこと覚えてるか？忘れるわけないじゃないですか、私の命の恩人なんですから。恩人？はい、ずっと会いたかったんですよ桐生さん。桐生さんにお会いできて本当に嬉しいです。ああ俺もだ。前に会った時はあんなに小さかったのに、もうすっかり立派なお姉さんだな。いえいえ全然、まだ高校生のひよっこです。あの後手術はうまくいったのか？はい、お医者さんが頑張ってくださって、その後のリハビリもうまくいってすっかり元気になりました。それもこれも全部桐生さんのおかげですよ。俺は何もしていない。そんなことありません、手術を怖がっていた私を道夫君に会わせてくれたじゃないですか。道夫君は私に手術に立ち向かう勇気をくれました。あの勇気がなかったら私手術を拒否し続けて、もしかしたら悪い結果になっていたかもしれません。だから桐生さんや道夫君には本当に感謝してて、
いつかお礼が言えたらなってずっと思っていたんです。でも桐生さんとは一度会っただけで、それ以外何もわからないから探せなくて、ずっと心残りだったんです。だから今日お会いできて本当に良かったです。俺もお前の手術がどうなるか心配してたんだ。こちらこそ会えてよかったぜ。でも桐生さんがまさか東京の方だったなんて思いませんでした。道理で尾道を探しても見つからないわけです。お前こそどうして神室町にいるんだ。尾道から引っ越してきたのか。はい、実は私医者を目指していて、その夢のために東京の医大に強い学校に入学したんです。それをきっかけに家族で上京しました。医者か、すごいじゃないか。慣れたらですけどね。同級生もみんな頭いいし、ついていくのがやっとです。でも病気の私を救ってくれたお医者さんみたいに、私もいつか誰かの命を救えたらなって。だから一生懸命勉強して絶対に夢を叶えたいって思ってるんです。立派になったな静子。素敵な夢だ。お前ならきっと叶えられる。はい、もし桐生さんが病気になったとしても私が医者になって治してあげますから、なんて。ありがとうな。その時はよろしく頼む。はい。さてそろそろ行くか。お前行く場所があるんだろう。送っていくよ。この辺は危ない輩が多いからな。はい、ありがとうございます。こんなところもう一人でほっつき歩くなよ。はい、迷っちゃって。今度からは神室町は一人で出歩かないようにします。そのキーホルダー、尾道雄のことまだ好きでいてくれてるんだな。もちろんですよ、道雄君と私結婚するんですから。はあ、そういえばそんなこと昔言っていたな。医者になって道雄と結婚か。もっといい相手を探した方がいいと思うぞ。なんでですか。道雄くんは面白いし優しいし強いし最高の旦那さんになると思いますよ。いや、あいつはなかなか面倒なやつなんだ。頑固だし不器用だしひねくれもんだしな。あの桐生さん、ん？野暮なこと聞いちゃうかもしれませんけど、道雄くんとして私を助けてくれた人ってやっぱり。ここにいたのか。探したぜクソ親父。さっきの借りを返しに来たぜ。倍返しにしてやろうと思って。ダチも一緒にな。桐生さん、 This nigga got on a unzip puffer, bro. He about to beat this nigga ass. お前は俺が守る。でももし怪我でもしたら。お前を守るためならちょっとの怪我くらい我慢できるさ。おいおい、どうした。もしかして逃げるのか。ああ、逃げも隠れもしねえよ。子供の前でダセえ姿見せるキャラじゃねえんだ。手加減はしねえ。死にてえやつだけかかってこい。怒られる覚悟はできてるか。遊んで私の番。仕留める。これはどうだ。俺の番か。悪く思うな。加減できねえ。
Yo, Burning Arrow has no reason being that good for early skill, bro. Like, that shit is so broken. Oh, I broke that so bad. He is. I got something for his ass.ございました。道まで教えていただいて。気にすんな。好きでやったことだ。これ今日のお礼です。受け取ってください。おにぎり。 That's a valuable to sell. Why would I sell that? つけてくださいね。これで桐生さんとお揃いだ。いいのか。お前の大事なもんなんだろ。それ私家に50個持ってますから大丈夫です。そんなにいらねえだろう。ありがとうな。こちらこそ。桐生さんには本当に感謝しかありません。私ダメですね。この年になっても桐生さんに助けられてばっかり、与えてもらうばっかりで何も与えられない。桐生さんに私ももっと何かしてあげられたらいいのに。静子、それは違うぞ。え？俺はお前に今日十分すぎるくらいたくさんのものを与えてもらった。あんなに小さくて手術に震えていた女の子が元気になって、こんなに素敵なお姉さんになって、夢を追いかけて一生懸命毎日を頑張っている。そんなお前に俺がどんだけ勇気をもらえたと思ってる。桐生さん、お前はきっと立派な医者になれる。諦めなければきっと夢を叶えられる。だから頑張れよ。お前の手で昔のお前みたいに苦しんでいる人たちを救ってあげてくれ。俺はいつまでもお前を応援しているぜ。お前の好きな道夫くんもきっとそう思っているはずだ。じゃあな、静子。元気でな。こっちこそありがとう、ミチ。ありがとう、キリュウさん。ミチオくん。We can explore a bit longer, damn! Kyabakura... Shinsou kaiten suru no ka?
入れ替わりの激しい街だからな。お？フォーシャイン。俺が昔店の手伝いをした蒼天堀の店と同じ名前だな。確かライバル店の圧力で潰されそうになっていたところを俺が黒服になってサポートしたんだ。大変だったがなかなかいい経験だったな。雪、小雪、陽太さん、あれ以来会っていないが皆元気だろうか。しかし同じ店名とはもしかして系列店なのか。うちの店に何かご用ですか。ん、まずあれ、どこかでお会いしたの。人違いでしょう。それでは。 That brother said no good damn。Put your glasses out, bro. What is it? Kiryu-san, isn't it? When did you disappear? So I thought you were going to be a good one. Just show your face. It's been a long time. How are you? How are you? Well, it's okay. How are you?お前こそ元気だったか小雪。ここってもしかしてあのフォーシャインか。そうなんですよ、あの大阪ナンバーワンキャバクラフォーシャインが満を持して関東上陸。もうすぐオープン初日なんですよ。ほう、すごいじゃないか。でどうなんだ、順調なのか。それがなかなかそうもいかなくて。よーよー、関西から来たよそ者さん、まだ帰ってなかったの。困るんだよね、よそ者が簡単に店出せると思われちゃうとさ。カムロ町にはカムロ町の流儀と品格ってのがあるのよ。関西弁のおばさんたちが簡単に足踏み入れていい場所じゃねえの。前から言ってんだろ小雪さんよ。また来た。誰だこいつは。ライバル店の人です。うちらがカムロ町で商売始めるのが気に食わないらしくて、しょっちゅう邪魔したり脅したりしてくるんです。おかげで風評被害も広がるし、怖がって女の子も何人か辞めちゃったりして超迷惑してるんです。俺たちも穏便に済ませたいんだけどよ、無理やりオープンしようってんならこっちも無理やりやらねえとダメかもな。完璧だ。あんたらなんかの差し続けるくらいなら死んだ方がマシよ。なめやがって。なら俺がカムロ町の流儀叩き込んでやるよ。どう叩き込んだ。なんだてめえは。俺はここで雇われていたもんだ。カムロ町にてめえが語れるような流儀はねえ。そしててめえみてえな輩に品格を語られる筋合いもねえ。言うねえよさ。いいよ、まずはあんたからやってやるよ。眠らない町カムロ町の怖さ、おのぼりさんどもに教えてやるぜ。今日は Let's pop him up real quick。 私の番だ。行くぜ。寝てるわ。傷口から血が。 Damn, he flew down the street。 結構調子いいかも。容赦しない。出力全開。お俺の番。そしてしのげるかな。Wait, talked all that shit and got dropped off quick as hell.
なんだこいつ。なんだくすぐすぐすぐ。I don't know what I just said. この店に手出したら俺が承知しないぞ。すみませんでした。すみません、また助けてもらっちゃいましたね。キリュウさんには助けてもらってばかり。そんなことはないさ。邪魔が入りましたけど、せっかくなので中でお茶でも飲んでいってください。さ、どうぞどうぞ。なかなか広くていいじゃねえか。ほぼほぼ前にあったお店の居抜きですけどね。いい場所が空いたので思い切って借りちゃったんです。俺が抜けた後、フォーシャインはどうなったんだ。キリュウさんがフォーシャインを蒼天堀ナンバーワンのお店にしてくれた後も、私とユキさん、ヨーダさんたちで一丸となってナンバーワンの座を守り続けました。15年くらいの間、関西の一番であり続けたんですよ。すごくないですか。ああ、それはすごいな。てっぺんってのは取るよりも維持し続けることの方が難しいからな。だが、どうして今のタイミングで関東に進出することになったんだ。もともと関西以外にも店を出そうという話は何度かあったんですが、ユキさんもヨーダさんも欲がない方ですし、クオリティを落としたくないという理由でやってこなかったんです。でもヨーダさんとユキさんが経営から引退されることになり、私が代わりに店を任されることになったので、せっかく代替わりするなら何か新しいことに挑戦したいなって思いまして。なるほど。新オーナーの小雪は関東進出がしてみたかったというわけか。関東じゃなくてもいいんですけどね。単純に私はフォーシャインというお店が大好きなので、関西以外の人にももっと知ってほしい、味わってほしいという思いが強いんです。蒼天堀の店は他のメンバーが盤石で、私がいなくても全然回せますし、だったら私は店を預かる人間にしかできない戦いをしたいなと思って。いいじゃねえか。店のことを大事にする小雪らしい選択だと思うぜ。ありがとうございます。でもやっぱり難しいですね、経営って。キャストとして接客だけしていた頃とは大違い。考えなきゃいけないことも山ほどあるし、さっきみたいな面倒なことにも巻き込まれたりしますし、こんなことをユキさんやヨーダさんは長年やってきていたんだと思うと、改めてすごい人だなぁと今になって痛感しますよ。私の知らないところでいろんな人たちが私たちを守ってくれていたんだなぁって。それが分かっているならきっとうまくいくさ。すまないな、忙しいのに邪魔してしまって。いえ全然、というかむしろずっといてほしいくらいですよ。キリュウさんが黒服をやってくだされば百人力ですから。おいおい、また働かせる気かよ。勘弁してくれ。冗談ですよ。でも人手が厳しいのは本当なんですよね。さっきの奴らの脅しや圧力のせいで女の子も結構減っちゃいましたし、スタッフも引き抜かれちゃったりして、結構自利品なんですよね。時代は変われどその辺は変わらねえんだな。蒼天堀のお店の連中にヘルプは頼めねえのか。できなくはないですけど、あっちはあっちで人気店ですからね。初日はもうすぐですから、スケジュール調整とかも難しいし無理かなと思っています。ならユキに頼むのはどうだ。元伝説のキャバ嬢だろう。いや、それができたら最高なんですけどね。今ユキはどうしてるんだ。ユキさんはご自身の夢を叶えるべく新たな挑戦をされています。
新たな挑戦？はい、キャバで貯めたお金で飲食店を始められたんです。そっちが盛況で忙しい忙しいって言ってました。だから私たちの事情でそんな忙しいユキさんの新たな挑戦を邪魔しちゃいけないなって。軌道に乗ってたとしたら悪いですし、足引っ張りたくないですから。それにいつまでもユキさん頼みじゃいけないですしね。私が頑張らないと。どうした？いや、最近ちょっと働きすぎてるせいですかね。ちょっと胃腸の調子がよろしくなくて。あまり無理すんなよ。しかしユキの新しい挑戦か、気になるな。どんな店なんだ？あまり詳しくは教えてくれないんですが、横浜のスナックがいっぱい入ってるビルの一角に開いたみたいな話は聞きました。横浜、偉人町か？おそらくスナックが入ってるビルっていうくらいですし、元伝説のキャバ嬢ですから、スナックかなんか始めた感じですかね。行きたいな。でもなんかせっかく新しい挑戦をしてるんだから邪魔しちゃ悪いと思って、気を使っちゃって顔も出せてないんですよね。偉人町なら俺が今寝泊まりしている町だ。おお、ならぜひ顔出してみてくださいよ。桐生さんが来たらきっとユキさん喜びますよ。絶対絶対行ってくださいね。え？おう、やった。行ったら様子を教えてくださいね。もしうちの心配をしていたらお気になさらず、忙しいご自身のお店の方に集中してくださいねと伝えてください。わかった、伝えよう。ありがとうございます。よかったらオープン初日には桐生さんも遊びに来てくださいね。時間が合えばな。大変だと思うがあまり無理するなよ。お前は頑張りすぎる嫌いがあるからな。肝に銘じます。会えて本当に嬉しかったです。俺も成長した小雪に会えてよかった。じゃあまたな。はい。はい。 You come this far, Kiyoki. Oh damn, I ought to read that shit fast as hell.All right, I'm missing two more. Two in Kamurocho, four in Jinchu, or however you pronounce that shit. Another unexpected, you're gonna wonder what the Daidoujo will have to say about this. It doesn't matter now. This was good for me. Yeah, that's good, Kiryu. All right, once everyone's back.We go to Inchichiro, whatever you pronounce that shit. That was a very long detour. Uber Eats?What the what the hell? All right. No. Go to Dike. Oh, Dike. Oh, what? All right, let's go. Recommended level 41. Yep, straight.何時間走ってんのよ。別に横浜に残っててもよかったんだぞ。いや、まさかこんな遠出になるとは思わなくてさ。確かに。でも桐生さんを一人にするのは心配だからね。ほっとけないよ。ああだな。
こりゃ降るわ。すみません、どのタクシーにも断られてしまって。そりゃそうやって、いくら長距離っつってもあんな偏僻なとこじゃ帰りに客なんざ拾えんもんやって。ほやけど珍しいの、あの村行きてなんてやつ初めてかもしらん。なんや、兄さんたちテレビかなんかけ。いえ、古い知り合いが住んでいまして、彼らに会いに。Where the hell are we at? It look hella cold out there where they are next to the water or two.全国に残存する国土を一斉解散する第二次大解散。今でこそ海老名の方便になり下がってますが、本来は親父の悲願でした。俺はその意志を継ぐために恥を忍んで無所を出た。ですが海老名は俺の予想を超えて清流会を掌握しています。今の俺は四六時中監視下に置かれ、こんな状況を作らないと一人になることもままならない。本当の大解散を成し遂げるには援軍が必要なんです。援軍？ええ、本来なら桐生さん、あなたにぜひお願いしたい。ですがそちらの事情は理解しています。今すぐ再び表舞台に立てとは俺の口からは言えません。その代わりというのは失礼ですが、一つ桐生さんにお願いしたいことがあります。なんだ？堂島大吾、真島五郎、そして冴島大河、彼ら極道の伝説的存在に第二次大解散の力添いを願いたい。大吾たちに？ええ、荒川の意志を成し遂げるためには彼らの意向が必要だと俺は考えています。東条会と近江の大解散後、彼らは大阪で警備会社を起こしました。行き場を失った元坊の受け皿として。ですが1年も経った頃会社が倒産したんです。それ以来大吾さんたちは消息不明になっています。あいにくだが俺は奴らがどこにいるか。連絡先は知らなくても居所の見当はついてるんじゃないですか。桐生さんが彼らを放っておけるとは思いません。彼らを再び表舞台に上げられるのはあなたしかいない。どうかお願いできないでしょうか。奴らが姿を消したことは知っている。だがその理由は本当に知らねえ。まずはそっからだ。すまないな。明日から数日町を離れる。ふん、知り合いな。ほんの人も余計物好きやの。言っちゃなんやけど人が住むとこじゃねえよあっこは。きっと事情があるんだと思います。事情の？まああと 2,3 時間もすりゃ着くけ。お、降ってきてた。寒なるぞ兄さん。I'm crying. They couldn't get alternate outfits for the cold. そういう話もあるでしょうから、俺たちは。Namba and Q, the only ones bundled up correctly.
ただなるはやで頼む。さすがにこの寒さは応える。入るときはノックぐらいするんが礼儀やで。なんや、老けたのう、キリュウちゃん。ご無沙汰してます、真島の兄さん。キリュウさん、お互いいろいろあったみたいやな。My God, they all look depressed and angry more than usual. まあ、座れや。酒の一杯くらいはごちそうしてるわ。大解散の宣言式以来やな。もう4年になるか。あんたらは蒼天堀で警備会社を立ち上げたんだったな。ああ、それが今やこの有様や。それよりも桐生さん、お体大丈夫なんですか？ずいぶんやつれたように見えますが。あまり良くない。ガンだ。余命半年らしい。そんな。堂島の竜も病気には勝てんか。かもな。なら後悔せんようにほれ、たーんと飲んどき。あの世じゃ酒は飲めへんやろ。真島さん、病身の人にそんな。いいんだ大吾、兄さんの言う通りだ。死んじまったらそれまでだ。だから生きてるうちにやれることをやっておきたい。ほなら無駄話しとる場合やないな。聞かせてもらえるか。これまでに何があったんだ。こっちの話なんて。それよりもこんな場所は体に障ります。すぐに町に戻りましょう。車なら俺が。大吾、お前こいつと何年付き合うとんのや。キリュウちゃんが人の言うこと素直に聞く玉か。しばらくぶりのもんで忘れてました。そう、俺はいつもこうやって振り回されてたんだった。俺たちの身に何があったかでしたね。世間に負けたんですよ、俺たちは。少し長話になります。警備会社の設立には最初からリスクがありました。何しろあれだけ大々的に東条会と近江の解散を宣言した直後の話です。元ヤクザ者が集まった会社として世間の目を引くことは分かりきっていた。それに手を打たないお前じゃないだろう。ええ、ですから立ち上げ前に万全の策を講じたつもりでした。東条会と近江で使えるコネはとことん使って
マスコミやお上に話をつけました。当然相当な金も動かしました。7万人近い組員たちを元坊5年条項で苦しめるわけにはいきませんから、手段は選んでいられませんでした。手段の善悪を俺がどうこう言うつもりはない。だがそこまでやったってのにどこでつまずいたんだ。開業直後は順調でした。徐々にではありましたが大口の新規顧客も獲得していけた。まあ警備員としてこれほど頼もしい連中もある意味いないでしょうから、組員たちの社会復帰の受け皿として明るい見通しが立てられそうでした。ですが1年も経った時問題が起きました。社員が問題でも起こしたのか。いえ、ネットの告発です。ある動画チャンネルが我々の会社を取り上げたんです。そこで社員が元極道であることや開業に際して裏で行った役所やマスコミとのやり取りを暴露されたんです。まさかそのチャンネルってのはタタラチャンネルっちゅうやつや。春日もやられとったな。裏工作だけやのうて現場で起きたちょっとした不祥事もやつは見逃さんかった。それをありったけ大げさに報じて俺らの悪評を煽り立てたけど、やつが暴露したこと自体は全部本当っちゅうとこが困りもんや。俺たちは真っ当な反論も用意できませんでした。当然顧客は次々と離れていきました。役人どもも我関せず決め込みよって白状なもんやで。それ以来俺たちの行動に世間が目を光らせるようになりました。思うように動けないことで会社の資金繰りは悪化していったんです。そうなると社員たちの間に広まるのはヤクザ復帰を望む声です。なんせ会長やった大吾に俺らもいる。その気になれば年下のもんが思うのも無理のない話。社員の間には俺たちが東上会の復活を水面下で進めているなんてデマまで広がり始めました。そんなわけで内部もガタガタ、倒産するまで本当にあっという間でした。タタラチャンネルのおかげで世間の目を引いてもうて、内部からはヤクザ復活の夢を抱かれる。どうも俺らは連中が真っ当な人生を歩み始めるにはいたらあかん存在らしい。それでお前らはこんなところに。大解散を本当の意味で成就させるためにはこうするのが一番いい。それが俺たちの結論です。事の経緯は分かった。清流会の海老名を知っているか。お前たちから大解散の後を継いだ男だ。表向きはな。ええ、知ってます。会ったことはありませんが、2年ほど前彼が俺たちを探しているという情報が入ったんです。2年前、清流会の高部が無償に行った頃か。ええ、海老名は高部から第二次大解散を引き継いだものの、全国の極道をまとめ上げられるほどのネームバリューはありません。そこで我々を担ぎ出して広告塔にしたかったのでしょう。だがもうお前たちは
表舞台に立つ気がなかった。それもあります。ですがもっと気になることがあったんです。海老名の素性を調べたら奇妙な因縁が浮かび上がったんや。海老名は母子家庭の育ちですが、中学の頃に母親は亡くしています。その後養子として引き取られた先で今の海老名姓になるのですが、それ以前の名字は氷川というんです。氷川。海老名の母親の名は氷川百合子、氷川興産の組長の娘です。氷川興産。荒川真澄がいたあの氷川か。ええ、荒川さんが氷川百合子と婚約関係にあったことはご存知ですか。確か氷川組長から押し付けられた縁談だったな。はい。しかし荒川さんには心に決めた人、茜さんがいた。ですが荒川さんは組長の意向に正面から逆らうわけにもいかず、百合子さんとも関係を持っていた。ここで疑問が浮かび上がります。海老名の父親は誰か。まさか。あくまで可能性の話ですが、海老名の父親は荒川真澄かもしれません。海老名は春日と同じ年齢です。出生の時期も合う。春日と海老名が腹違いの兄弟だってのか。まさに奇妙な因縁やろ。だがもしそうだとして、あの荒川が我が子を見捨てるとは思えねえ。海老名の出生時期から見て荒川さんは百合子さんの解任を知らなかったのでしょう。そして氷川興産の壊滅後、百合子は人知れず出産した。百合子から見れば荒川は父を殺した上に自分と息子を見捨てた男ということになります。その怒り恨みは想像するにあまりあります。その怒りが百合子から海老名に受け継がれたとすれば、海老名は荒川真澄を強く憎んでいた。ええ、そんな海老名が荒川さんの意思である第二次大解散を引き継ぐとは考えられませんでした。それでお前らは沈黙を守り、代わりに沢城に白羽の矢が立ったというわけか。おそらくそういうことかと。話はこんなとこやけど、わざわざ昔話を聞きに来たんとちゃうやろ。ああ、お前たちに頼みたいことがあってきた。沢城に力を貸してやってほしい。あいつは荒川の意志を継いで第二次大解散を全うしようとしている。海老名の監視を受けながら清流会でたった一人でな。お前たちが出張ってくれれば沢城も海老名に真っ向から立ち向かえる。お前たちにとっても第二次大解散はやり残した仕事のはずだ。申し訳ありませんが、それは受けられません。ったく、人の言うこと聞かんのはええけど、話くらい聞け。桐生、言うたやろ。俺らはもう表舞台に出たらあかんのや。確かに俺らには人を引きつけて動かす力があるらしい。沢城の側についたとあれば、
全国のヤクザの注目は集まるやろう。カリスマっちゅうやつや。自分で言うアホもおらんけど、事実やから仕方ないけどな。それはどこまで行ってもヤクザのカリスマなんや。俺らが連中に見させてまう夢はあくまで極道の復活なんや。あの強かったヤクザ、羽振りの良かったヤクザ、けどそれはもう見せたらあかん夢や。俺たちが連中の社会復帰の旗印になるなんぞもう誰も信じひんわ。会社失敗の前科もありますから、海老名の経歴にうさんくさいところがあることを知った時点で俺たちも検討したんです。海老名が第二次大解散を何らかの形で利用しようとしているだけなら、その本当の遂行に俺たちが出張るべきなんじゃないかと。その結論がこうして逃げることだったんです。それがお前たちの責任の取り方ということか。はい、俺たちはもう存在しないことにする。それが一番なんです。なんなら死んでも構わなかったんです。でも死というものはその人を本当の意味で伝説に変えてしまう。キリュウさん、あなたを死んだと思っているヤクザたちがなんて言ってるか知ってますか？ほとんど神話の英雄みたいな扱いですよ。俺たちまでそうなってしまってはいよいよヤクザへの幻想が深く根付いてしまう。キリュウさんにとっての風間慎太郎を想像してもらえればわかるでしょう。沢城は海老名と差し違える覚悟をしてる。だがそれだけじゃ第二次大解散は成し遂げられない。お前たちの力がいるんだ。すみません。そうか、沢城には俺が力を貸す。お前らはそうやって縮こまってるといい。ああ、邪魔したな。待てや、今のはどういう意味や。言葉の通りだ。お前らを当てにしたのが間違いだったって話だ。五択並べててめえの責任から逃げ回ってるだけのお前らなんかをな。俺たちがどんな気持ちでここにいるかあんたに分かるってのか。さっぱり分からねえな。分かりたくもねえ。このどうした、やるなら相手になるぜ。つまらん挑発に乗るのも尺なんやけどな。ムカつくのをこらえるよりマシや。ええー、でその挑発乗ったるわ。おい、一体何事。昔話に花を咲かせてるって空気じゃないみたいだね。すまないな、
もう少し待っていてくれ。バカ言わんでください。仲間をほっとけるわけないでしょう。それにこれ以上待ってたら凍え死んでしまうからな。そっちが5人もおるんならまあええやろ。俺も混ぜてもらうで。やばいなこれ。このメンツとやり合う日が来るとはね。ったく、よそもんがわらわらと無粋やの。まあええ、メイドの土産や存分に味わっていけや。Oh, it's that damn fight all over again, man. Oh, look how many names popped up. Oh, if I lose once, I'm gonna just quit. Alright, you're weak to fire, you're not weak to fire. Alright, since you're weak to fire, we're gonna get rid of you first. That actually did a lot of damage, I'll be honest. Where's that fool at? God damn! こいつは重いぜ。加減できねえ。行くぞ。ディア。何やと。I forgot this nigga was even here. Now my old ass can't keep up with them. Oh, here we go with this shit, bro. How do they resist fire? What are they weak to? Oh, I'm checking. Are they okay? Saijima's weak to water. So that means you gotta be weak to thunder, Daigo, you fucking idiot. I hate you.
Where is it? Where's the party? MP thing at? Goddamn! Okay. There we go. Damn. Okay, so there with the gun. How much damage this does? Oh, I got rid of him. Yo, he is picking on my girl, bro. Burning arrow is so good. Daigo is getting lit up by that shit, dude. Like, it's not even funny how freaking good this move is, bro. He's out of there. Nate's still up. Oh my god. This dude is freaking annoying. This should kill him. What the hell is this? Oh shit, Daigo, he's in the comms stance, I forgot. Get rid of this bomb real quick. I can just burning arrow him. He's not resisting it to it.
I mean, he's not resistant to it either. Freaking best move in the game, dude. All right, come on, prop the damn thing. Oh my god, he just F5'd the shit out of me, bruh. Oh my god, Daigo just got washed. Alright, this shouldn't be enough. またいい男になる。大人の渋み、人生これ成長ってな。お前たちは何を怖がってる。他人の人生を狂わせることか、それともまた失敗することか。どっちにしたってやってみなきゃ分かんねえだろうが。綺麗事ですよ、それは。やってみてダメだったらどうするってんですか。そん時はそん時に考えりゃいい。生きてりゃやり直しも
償いもきっとできる。相変わらずアマちゃんやな。そんな風にしか生きられなかったからな。だがそれも最後だ。邪魔したな。これで会うのも最後だろう。待ってください、桐生さんに時間が残されていないことは分かりました。でもだからってわざわざあんたが死にに行くことはないだろう。逆だ、大吾。俺は少しホッとしてる。やっと死ねるんだってな。何言ってんだあんた。お前らの言う通り、俺も散々他人の人生を狂わせてきた。ただでさえヤクザだ。世間に顔向けできる生き方なんてしちゃいねえ。なのに俺ばかり生き残ってきた。だからヤクザの後始末は俺がやる。全部背負って死んでやるさ。アホ抜かすな、キリュウ。そんな理由で。ほとぼりが冷めたらお前たちは春日の力になってやってくれ。ヤクザモンのこれからはきっとあいつが背負っていく。行くな、行ったらあかん、キリュウちゃん。ここに来たのも本当は最後にお前らと喧嘩してみたかっただけなのかもしれねえな。ちょ、キリュウさん。来ちゃったな。堂島大吾に冴島大河、それに真島五郎か。あの人たちが手を貸してくれたらだいぶ話は楽になったんだけど。それはそうだけど、でもあの人たちはあの人たちなりの考えがあった。これ以上無理強いはできないって。まあね。それに彼らもタタラチャンネルにはめられてたとはね。そうだな。おい、あいつキリュウじゃねえのか。ほら見ろ、間違いねえって。本当だ。どうなってる。こいつをのさばらせたら俺たちはまたヤクザの食い物にされるぞ。前科者になったって構わねえ。一生動けねえ体にしてやれ。今こいつらを相手にしてる余裕はねえ。適当にかわして春日の家に向かうぞ。待てやこら。 They took off running like this, the warriors and shit. Alright, we just gotta go back to Oh, somebody got a picture of them, all of them together? Oh, it's this damn channel is back. こんにちは、みなさん。タタラチャンネルへようこそ。今回も大手メディアの触れない悪をガツンと告発していきます。本日のお題はズバリ、はい、これ。みなさん、この顔に見覚えありますよね。そう、先日ハワイで撮影された桐生一馬です。
ですが、今回の動画が撮影されたのは日本の某県。つまり桐生一馬は帰国していたんです。その目的はというと、彼らです。こちらはかつて存在した巨大ヤクザ組織、東条会の会長堂島大吾。そしてこっちは同じ東条会で幹部だった真島五郎と冴島大我。いずれも伝説の極道と呼ばれた大物たちです。古参の視聴者の中には見覚えがある人もいるんじゃないでしょうか。そう、かつて当チャンネルで報じた蒼天堀の警備会社、あの運営メンバーなんですよ。元極道らによる悪質な警備会社だったんですが、当チャンネルで取り上げたことをきっかけに解散。その後消息不明となっていた運営役員らはこんな場所に潜んでいたんです。では何のために桐生一馬は彼らの潜伏先を訪ねたのでしょうか。本日は決死の覚悟でこのビデオを撮影した投稿者をお招きしています。あ、どうもこんにちは。早速ですが、投稿者さんはどういう経緯で今回のビデオを撮られたんですか。自分トラック運転手やってるんやわ。ほんで昨日ヒッチハイクの男を乗せつんたんやって、ほん時はそれが桐生一馬とは知らんかったんやけど、俺人を見る目だけはあるんやわ。この男はどうも怪しいな思って、降ろした後に後つけたんやって。そして後をつけていった先で今回のビデオを撮影したと。桐生一馬と東条会の元幹部らはこの小屋で一体何を話してたのでしょうか。俺が聞こえた話じゃ、あいつら薬剤の復帰とか東条会の復活とか喋ってての。薬剤の復帰、聞きましたか皆さん。つまり桐生一馬と元幹部らは東条会を復活させようとしてるってことですよね。水面下でヤクザ復活が動いてるって、これって超ヤバくないですか。この動画はいつ上がったんだ。今朝早くに、すぐにトレンド1位に上がってテレビでも報じ始めてます。千歳の声ではないよな。ええ、春日からの連絡によると、ちいちゃんは完全にエイジと手を切ったって話です。だから即席の代役でしょう。そのことに気づいてる熱心なファンもいるけど、それはごく一部。このチャンネルはもう数字が数字を呼んで膨れ上がってる状態だ。与えられたものが本物かどうかなんて大概の人にとっちゃ関係ねえ。ドワイトのやつが前にそんなことを言ってたな。地味な真実より派手な嘘に人は飛びつくか。それよりも今考えなきゃいけないことは、第二次大解散をどうやって海老名の手から取り戻すかだ。大吾たちの手を借りるのは難しいだろう。あ、ちょっと待ってください。その動画まだ続きがあるんすよ。そこで気になることが告げられてて。いや、今日の告発はかなりショッキングでしたね。この件に関しては続報が入り次第お伝えしたいと思います。で、次回の動画に関してなんですが、なんと今夜ライブ配信を行います。前にゲストで来てくれた清流会の海老名さんと沢城さん、覚えてますか。彼らが今夜うちのチャンネルで重大な発表を行いたいとオファーが来たんです。東京にある清流会支部にお邪魔して生配信しますので、お見逃しなく。海老名と沢城が。それも今夜か。そんなに時間はないね。生配信ってことはそこにあの二人がいるってことだよね。配信する以上エイジもいるはずだよな。東京の清流会支部、元東条会本部か。行かねえ手はねえな。
Whoa. We going right now? God damn. Oh my god. Oh man, this long ass chapter. それでは誰もいねえな。野獣までごった返してるかと思うね。画面越しならともかく事務所前に堂々と出張ろうとはそうそう思わないんじゃない。確かにな。その辺俺たちは感覚がずれてるかもな。そろそろ放送の始まる時間だな。誰からだ。部下からだ。なんだこんな時に。私だ。どうした。は、うん、そうか。あ、わかった。服役中の清流会会長高部が何者かに刺された。なんですって。高部が。容体は。意識不明の重体だ。このタイミングはできすぎだよね。ああ、エビなど仕業に違いない。これでいよいよ清流会は奴のやりたい放題だ。この配信で何かとんでもないことを言い出すつもりだぞ。放送が始まった。こんにちは皆さん、タタラチャンネルへようこそ。今日はなんと2回目の配信。しかもチャンネル史上でもちょっと類を見ないんじゃないかという歴史的な瞬間をお届けすることになるかもしれません。告知の通り、今日本有数の極道組織清流会さんの東京支部にお邪魔しております。そして組織のトップであるお二方、海老名正隆氏と沢城上司のお二人から重大な発表があるとのことです。おい、すげえ注目っぷりだな。練習、何言い出すつもりだ。では、準備できたようなので登場していただきましょう。よろしくお願いします。本日はお時間をいただきありがとうございます。清流会の海老名と申します。同じく清流会の沢城です。こちらのチャンネルにご協力いただき、本日このような場を設けましたのは他でもありません。東上会が水面下で復興を計画しているとの報道を受けて不安を感じておられる方々も多いことでしょう。そんな今、横浜清流会の立場をはっきりとさせていただきたいからです。清流会は彼ら東上会の復活に断固として反対します。それは同じ極道として商売敵が増えることへの懸念ですか。いえ、違います。確かに現時点で清流会は極道組織です。それにここ最近は組員を増やしております。しかしそれらは全て解散のための布石です。解散。もう4年になりますが、日本の二大極道組織である東上会と大海連合が同時に解散宣言を行ったことは皆さんの記憶にも新しいでしょう。しかしその結果、元極道が社会にあふれ治安は悪化。挙句の果てに元東上会幹部は組の再結成を企てる始末です。はっきり申し上げて、あの同時解散は失敗でした。極道に携わる者として歴史的汚点と言うべきだと考えます。大解散を主導した堂島大吾、渡瀬勝、そして荒川真澄、この3名は日本を混乱に陥れ、元極道者たちの人生をいたずらに狂わせた戦犯であると私は断じます。
海老名に話し合わせなきゃいけないんだろうけど、どういう心境で言ってんのかね。荒川さんの意思を命がけで継ごうとしてるのにさ。案外本心かもしれねえ。え？当時沢城は大解散のことを知らされていなかった。蚊帳の外だったんだ。自分に相談してくれりゃもっとうまくやれたって気持ちはどこかにあるのかな。歪んじゃいるが、こいつの荒川への忠義は春日に負けちゃいねえよ。めんどくせえやつだなこいつも。そこで私とこの沢城は現存する極道組織の中では最大規模である横浜青龍会の責務を全うすべく、真の極道解体を実現する計画を進めてきました。それはどういう内容なのでしょうか。現在の日本では元坊五年上皇が足かせとなり、極道から足を洗った先に待っているのは事実上社会からの村八分、要は見殺しです。前回の解散はそのことをまるで考えていませんでした。そこで私は解散後の組員を一人残らず社会復帰させるための支援プログラムを構築しました。それこそが第二次大解散、真の意味での極道の解体です。このプロジェクトは日本政府にもご協力いただけるよう現在折衝を進めております。政府ですか。それはまた壮大な話ですが、なぜ政府が関わってくるかをご説明しましょう。それはこのプロジェクトが日本の抱えるもう一つの課題も同時に解決するからです。その課題とは核廃棄物の処理問題です。原子力発電所からは日々大量の核廃棄物が排出されていますが、日本には処理場がありません。ひたすら廃棄物を溜め込んでいるのが現状です。しかし我々はこれらの廃棄物を引き受けて処理してくれる場所を見つけました。それがハワイの宗教団体パレカナです。組んできたパレカナは核廃棄物にも対応できる処理場を独自に所有しています。辛抱強い交渉の末、パレカナは日本の低濃度廃棄物の処理を引き受けてくれることになりました。そして解散後の青龍会組員を処理場の職員として雇用していただくことも確約済みです。核廃棄物の処理に加えて元坊の社会復帰問題まで解決ですか。いやー、確かにこれは重大発表ですね。ええ、ただ本日このような場を設けていただいたのは何よりも我々青龍会の誠意をお伝えするためです。ただいま申し上げた計画が机上の空論でないことを示すためには、まず皆様方の前で最初のアクションを起こすべきだと考えました。最初のアクションとは？他でもありません。本日ただいまをもって横浜青龍会は解散いたします。え？解散準備を進めているというお話でしたが、今やっちゃうんですか？はい。そして我々は明日から新たな組織 NPO 法人として生まれ変わります。組織の名はブリーチジャパンです。ブリーチジャパン、何言ってんだよこいつ。亡霊が蘇ったってことなのかな。というわけでした。プロジェクトが実現したら日本にとっても大きな転換点になるんじゃないでしょうか。では本日の配信は以上で、続報をお楽しみに。何あいつ
綺麗ごと並べて。まだ中にいるはずだ。出てくるの待つ？いや、ここから出てくるとは限らない。こっちから伺おうとしよう。やっぱそうなるよな。よっしゃ、行こうぜ。なんだ。ほう、これはこれは東道会復活を企てている桐生さんじゃないですか。自分たちの大解散が失敗したからって俺らを邪魔しないでくださいよ。海老名と沢城に用がある。道を開けろ。いまだに自分の置かれた状況が分かってないようだな。それともてめえの無様を世間にさらしてえのか。でかい口は目の前で叩け。電話で短歌だ。無様なのはお前の方だ。さあ行くぜ。いつでも行けるよ。I forgot that we're drunk. But this should be light work. Let's see. Yeah, it's light work.This is why it's important to grind. They said we bringing Bleach Japan back though, that's funny. Getting real close to the ending, and I wonder when they're going to introduce Junhee, whatever his damn name is, how you pronounce it, into the game, well, into the party, I should say, because I know he can be, he's a, he can be added to the party. It's just when are they going to add him?こいつは重いぞ。こんなのはどうだ。No way, bro. Just turned this back on me. I need a better weapon for the housekeeper. Oh, Lord. Making money on this game is just so slow. It's like literally the worst, bro.That nigga did backflip. What the hell? It is literally like the most boringest, slowest shit ever. Oh, he was resistant to that. Damn. You can't even like...grind it out just sitting there, like, because you try to convert the money to Don Doko books. Fucking version, it's so stupid. Like, I get it, you don't want people to just blitz the game, but damn, bruh.
Is he weak to water? What is he weak to? Oh, he about to piss me off. やりますか。こっち見ろよ。しのげるかな。やるか。やっと。気持ち悪い。さっさと来い。俺の番か、加減しねえぞ。おめでとう。おお。Damn。結構調子いいかも。ダッシュもできてる。私の番。脇が甘いな。俺の番。I should have not used that move. いい感じ。見とれないでよ。まだまだ強くない。まだいい男になっちゃった。あかね。これ正面から入るのは無理そうだね。こっちだ。裏から回り込むぞ。こっから先は一本道だ。逃げ場もね。腹くくれよお前ら。上等。蹴散らしてやりましょう。Let's roll。いい感じ。なんか文句あんのか？すぐ倒れんじゃねえぞ。始めよう。調子がいい。この辺りには敵の気配がないな。沢城たちはおそらくこの先だ。用心して進むぞ。Let's save the game just in case. Even though I highly, you're about to begin a series of battles, probably safer. I thought I already did the series of battles. I guess it's more, but I doubt I'll die. But we're gonna just save just to be sure. Oh, this is giving me Yakuza Zero and Kiwami vibes for sure. I mean, actually, just Kiwami. I don't think we stormed it in Zero.ゆっくり目に焼き付けておいてくださいよ。これが見納めになるかもしれねえんだから。言葉の意味がわかんねえな。てめえみたいな小物に取らせてやるほど、この首安くねえつもりだぜ。その減らず口、二度と叩けなくしてやるよ。おう、てめえら、堂島の竜の首取ってこいや。おう、やれ。私の番。本気出せよ。Wait, is he in a fight? Who the hell is Kaneshiro?He must be up there. Little do you know, I just don't feel like fighting these people right now. And this is why we have Palmets. Because of Palmet. Actually, what are y'all weak to? Lightning. Bam. See how quick and easy that was? What is he weak to? Or does he not have a weakness?You wait to fire, buddy. You're done. What the hell?
Oh my god, he just killed them. なんちゅうもん持ち出してきやがんだ、あの野郎。好き放題やるしだって。しつけがなくてねえみたい。ここは任せて。容赦しない。Yeah, that was light work. Damn. Man, get your big ass down, bruh.He got that Sephiroth sword. Masafumi Narasaki, Sayu Clan Lieutenant. He's about to be. Oh, he done broke the damn sword. Alright, No fire weakness, no knife weakness, some gun weakness, bet. Alright, let's get him, man. Okay, that did no damage. This is gonna be a little fight. Hold on, hold on.結構調子いいかも。見せてあげる。頑固な汚れを。はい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 。いいもんね。やりますか。くらいなよ。Bang, that was easy.Forgot I got super speedy curve, serve. It just does so much damage and it ignores guard, man. It's, that move is just so tough. God damn! Alright, It should be enough to kill. Should be. No, I was wrong. It's fucked. Boost my agility up. It didn't boost.What are you weak to? Lightning? Oh, fuck, I don't have any fucking lightning attacks. Yarimasu ke. Watashi mo nerau ka. Asunde iru. Kurai na yo. Sore. Ochiru. Ikuze. Otto to kakatte koi yo.
Damn, Rob Black spending 10 mil. Fuck it. So much damage this dude. I thought I used the lightning attack, right? If I didn't, I'm an idiot. There we go. Don't go into the dragon's resurgence. Whoop his ass, old school style. Move! I ain't gonna kill him. Alright, this should kill, even though he's resistant to it. Yeah, I know it. さっきの配信はライブじゃなく録画だったんだよ。お前らはここにおびき出されたんだ。ついでに始末できればそれでよし。もし仕留め損ねても、ん？それはまあ外に出ればわかる。キリュウ、もうお前に安住の地はねえぞ。沢城たちがいないんなら長いは無用。行きましょう。ああだね。すっげえ、さすがに死んじゃいねえよな。これ全部キリュウがやったってことなのか。なんだあいつら、ここがどこか分かってんのかよ。いや、ジンマにマスコミもいるのか。片木が堂々とあの門をまたぐとはな。あ、キリュウだ。じゃあやっぱこれキリュウがやったのか。すげえ、清流会が解散計画出した途端殴り込みかよ。イカれてんで。おい、キリュウさん、こっち向け。And that's going to do it for chapter 12. We're going to go right into chapter 13. Like and subscribe if you can. Thank you to people who came out and seen the live stream. And thank you to people who are going to watch this video. Trying to finish this up before Final Fantasy VII Rebirth come out in like 10 or 9 days. But regardless, y'all have a blessed one. I'm going to see y'all next time. Peace and love. Love and peace. We are out of here.